かどうかが一番大事だから、うん、知識なんてはっきり言って誰でも見つけれるし、いらん知識だったらわけよ、ね、使えるかどうか、使えて自分が使えて使えるような方法も教えるってなって一番必要とされてるのトレーナーとして、どの分野にも必要とされてるんだよ。内容に使って悪いことなんか一つもないんですよ。使わなあかん筋肉なんかがあって、これ使ってへんからいろんなものが起きるんですよ。介護が必要になるとか全部そう。ロコモティブシンドロームとかかっこいい名前だけつけるけど、内容に使ったら全部解決ですよ。トカゲ病気しますか、しないでしょ。人間だけでしょ。野生動物病気する。海に泳いでる魚養殖されてるのが別やで、水槽で飼われてるんですよ。海に泳いでる魚病気する。せえへん、しないんですよ。ないんですよ基本病気。なんか産業廃棄物流れてる病気なことはそれあるで、でも自由に泳いでて病気なことなんかないの。それは生態してもらいたいと思いますけど、魚がさ、魚がなんか最近ちょっと欲しいとはつってヘルニアなんですけどつってこうやってその魚も生態して分かりましたつって、いないね、トカゲに、トカゲとか最近ちょっと思ってるわとかでね、それを産んでもらってたらいないね。だからおかしい、体の使い方がどっかおかしいです。で、日本でも江戸時代まではもっと健康やったわけですよ。寿命が短かったのは衛生面だけですよ、出生率の問題で。それだけなんですよ。80歳、90歳まで生きてた人いっぱいいたんですよ、江戸時代は。同じぐらいいたんですよ。ね、今、医学が生かしてくれてるだけでしょ。健康寿命を考えなかったんですよね、あれは。健康寿命がどんどん下がってるやん。だから江戸時代は、体を使いまくって、こんなのめっちゃ使ってる比率が高かったんですよ。だって、大腸菌使わないといかれへんかったから、使わないと生きていかれへんかったんですよ。毎日、とんでもない距離を歩いてたんですよ。そんな日常下がるんじゃないかったんですね。これをいかに使いこなしてたかっていうことなんで、めっちゃ地味なトレーニングですけど、やり込む、こんな楽ちんできる方法ないやん。だからやり込んでほしい。これがめちゃめちゃしんどすぎるんやったら、やり込めとは言いませんよ、そこまでは。でもこれやってやり込めるからやり込んでほしい。でいろんなトレーニングやってる人いるけど、例えばヨガとかと組み合わせたりとかいろいろ言う人いますね。まあこれの感覚保てるならいいわ、別にやっても無理ですよ。ヨガやった途端こういう感覚消えるから、表面にいくから意識が、だからヨガとかで使いこなしたければ、まずこのトレーニングをみっちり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 やり込んで、当たり前のように大変に使えるようになって、歩いてる時も当たり前に使えて、そっからですよ。でまず歩いてる時に使えるように持ってくる。ほんなら歩けば歩くほど楽になるから、さっきやってた歩けば歩くほどやればやるほど楽になってんやん体。じゃあこれ一緒や、歩けば歩くほどそうなってこんな人太ると思う。僕が太らない秘密はそれどこですよ。筋トレ頑張ってるからも一切ないです。これ使ってるからです。野生動物、魚、ね、野生の魚、トカゲ、太ってるやついますか？いないですよ。食事制限してるから太ってないですか？養殖。え、食事制限してるんですか？困るとか。ライザー見てんの？トカゲのビフォーアフター出てきたことですからね。言ってないでしょ。食事制限してないやん、小さなね。で、なんでかっつったら、これ使ってるからなんですよ。で、日本足で買ったんやから、全然使わなかったんです。全ての問題を解決する、ね、答えがもう大事になるって言っても過言ではないと思ってるぐらい、ぐらい僕は大事にしてます。思わん日本大腰協会ってよかったんです。日本大腰協会ってよかったわけ。大腰筋って僕からしたら縦腰筋ですから、立腰筋なんです。ね、で立腰って言うとなんかこうやるだけのイメージって思ってますけど、僕の立腰はそんな単純な理屈じゃなくて、でもね、こうやって全部自在に操り動かせることなんですね。そこで初めてここっていう位置に骨盤を置けるから、
うん、全部自在に動かせるからこうっていうのが分かるね、うん、っていう目で、外歩いてる人も見てみてほしいし、うん、どれぐらい大規模背骨動いてるかなとか、ね、スポーツ見てみてもスポーツの人気から大チャンス、うん、サッカーとかやってみればサッカー世界の選手と日本選手全然違うから、うん、日本選手まだ全然使えてないです。海外の選手も大きく使ってます。ドリブルやるときもここでやってますね。うん、これだからこう中心部で、日本選手はこうですね。うん、だから左右にぶれるんです。なので、めっちゃ簡単ですけどもトレーニングも地味やけどもどれぐらいやり込むかにかかってますので、ぜひやってください。ここまで OK ですか？はい。だいぶ暑く語りましたね。うん、なかなか暑いでしょ。絶対元気になる。みんな体しんどくなるとかあるでしょ。全部絶対元気になるから。うん、答えは自分の中にあるよね。神さんです。解したこれは。ここにお参りしてください。一礼だ。